ちょっとできるようにしといて。今回の判決は不当な支配というものを自ら判断基準として設定しておきながら、それを全く考慮せずに、全く分析せずに、一足飛びに結論を導いているという点で、まさにこの点で結論ありきの判決ではないかと言わざるを得ません。